そう、ハロウィン。ヴィーガンとなりました。イリシさん、ありがとう。まーちゃん、え、どう？似てるかな？ヴィーガン結構ね、寄せたつもり、自分では。リュウリズちゃん、あ、トリックアトリート、ありがとう。すごい、かぼちゃからびっくり箱みたい。トリックアトリート似てる。本当、目カラコンです。青い、青い目をしています今日は。ハッピーハロウィン、しげち、ハッピーハロウィンだね。ハッピーハロウィン。本当にね、もう今月はもうハロウィン、ハロウィンに染まっております。一応なんて言うんだろうね、AI ロボットっていうのかな。AI ロボットなので、ちょっとロボットっぽい動きで配信しようかなって思います。よろしくお願いします。ナミガンちゃん、ナミガンちゃんです。もう私が寄せられる限界かな。結構さ、ぬいみーさ、みーが見に行った子結構多くて、もう4人ぐらいみーが見てるから。あのダンスも、できるよ。ビッグです。キャッ、ビッグ。運営さん、マネージャーさん、マネージャーさんに、あの、可愛いって言ってもらったんですけど、これあのホラー映画の、なんだろう、なんて言ったらいいんだろうね、結構ホラー映画のやつなんですよって言ったら、そう、苦手みたいで。どうも。今年コスプレする方はミーガン可愛いと思います。おすすめです。なんか一応ダンス撮ったんだけど、ちょっといろいろ合成したりしていつか載せようと思います。ミーガン、あ、そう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 、あ、今みつるさんが書いてあるスペルが、あの、本当のやつ本当のスペル。ミーガンっていうのはホラー映画のミーガンっていうやつの、AI ロボットの、AI ロボットが暴走する話なんですけど、その暴走する AI ロボットのコスプレをしています。ミーガン、どうもどうも。
そうでもね、結構なんだろう、ホラー映画だけど、初心ホラー初心者におすすめの映画です。ミーガ、だってさややんとかそこまでホラー得意じゃないけど、さややん見たって言ってたし、暴走起こるお話し会で、私ミーガンだから。めっちゃ楽しい。ミーガンダンス。ちょっと後で現場のところに向かってこのダンスやりに行こうかな。あ、そう、予告でね、踊ってるんだよね。そのダンスをやったの。嘘、同じだった？やった。そうだね、続編あったら。でもミーガンってさ、結構子供のロボットだからさ、私の身長だと思う。完全にやばい、でかすぎる。そう、 TikTok に上げたくて、一応 TikTok の価格で撮ったんだけど、あの TikTok 今ログインできなくなっちゃって、まあ、とりあえず撮って、あの編集するので、その後なんかどうにかしてログインします。これずっとさ、踊ってたらさ、入ってる人何事、なんかそこから見始めた人何事ってなるよね。一回さ、5分ぐらい踊ってみようかな。5分ぐらいずっと踊ってたら、一回5分ぐらい踊ってみるね。疲れた。はあ、ちょっと5分は難しかった。ここ今見始めた人どう？見始めた人戸惑ってるかな。ダンスはね、大変だね。なんかさ、アマゾンで買ったんだけどさ、靴下もついてきてね、めっちゃちゃんとしてた。しわくちゃだけど。前から見てたけど止まらいました。
何か、なんだろう、何かさコスプレしてほしいあのやつあるかな。ハロウィン、ハロウィン当日に何コスプレするか決めてないんだよね。何しようかな。何かありますか、可愛いコスプレ。猫ちゃん猫ちゃん、猫持ってないか。何でも、そう、何でも仕上げるよ多分くるみアニ人形。アマゾン郵送、コスプレ郵送系。かぼちゃ、あ、かぼちゃのコスプレね。私の身長でかぼちゃのコスプレして可愛くなるかな大丈夫かな。あるかな、何か。うん、めいちゃん来月、あ、楽しみにしてるね。楽しみ。あ、魔女、魔女、確かに魔女をやったことないかもしれない、何気にえ、知らないかも。ドナルドとかのメイク、パンプキンヘッド、ケンタロス、天使、天使なんか昔したことあるかも。天使と悪魔でね、昔コスプレしたことあるかも。こんにちは、こんにちは。ファリス、ムンクの叫び、ムンクの叫びって結構なことなんない。ホラーメイク、そうなんだ。悪魔、お菓子、あ、ポリス人気だね。確かにポリス、はじめまして、はじめまして。チャッキー、あ、チャッキーやったことあるの私。あのね、去年、一昨年、一昨年くらいにやりました、チャッキー。ナースさんってないか、ナースさんないけど、あれはしたことある、あのメイソリエタムのリトルナースのコスプレ。ポリスやったことあったっけ私なんで記憶がない。地味ハロウィン、地味ハロウィンね、ニヤニヤ。地味ハロウィンはちょっと考えてるんですよ。アメリカンダイナーは昔やったことあるかも。ニーガンです。嘘、本当、外国の方みたい。嬉しい、やった。天使のラブソングのコスプレ、おお。将棋の、将棋のやつ。お笑いの日録画してます、もちろん、もちろん録画しております。そう、ちょっとお家帰ってから見ます。体調悪いの大丈夫、ももちぺちゃん。いや全然、もう全然、もうすっぴんでも、ね、あのお大事に。
マイケルね、マイケル昔なんかやろうと思ってたってな、あれマイケルしなかったんだよね結局。対面の話し会はね、あの髪型そうね決まってますちよ。男性キャラもいけるよ、レオナルド・ディカプリオとかいけたのに。え、そう楽しみ、キングオブコント会社ファイト。そうメイクさんでさん、お笑い好きの方がいて、で私 なんだろうお笑い好きあんそこまでね周りにいなくて、なのでメイクさんとお笑いの話 してますするのがさ楽しみ。え、優勝予想どのコンビだなだっけだろう、ヤダンさん、なんか結構家族であのお笑い好きなんですけど、お兄ちゃんがヤダンさんめっちゃあれだった気がする、めっちゃ面白いって言ってたけど、めっちゃ優勝しそうって言ってた気がする。確か貞子、貞子はしたことあるんですよ実は、スタバのロゴの人あれね、あのさね、スタバのロゴの人さ昔ね、やコスプレしてた方がいた。確かにスタバのコス、あ、スタバのあの人やってみようかな。いける、緑で、緑のメイク用品を全然持ってないよでもなんかあるかな緑の塗れるやつ、緑100均とかにあるかな、なんかハロウィン用の。緑のウィッグ待ってあるかな、あと10日ぐらいだよね、ドンキとかにドンキとかに売ってるかな。じゃあもうすあと3分ぐらいで終わりにしようかなって思います。いや10日あれば十分だよ。ちょっとスタバの人、スタバのあのキャラクター有力候補として考えときます。でも今年すごいたくさんねハロウィンコスプレ配信、ハロウィンのコスプレの配信をしたいなって思っているので、皆さんショールームぜひ通知をオンにフォローしてくださったら嬉しいです。ちょっとね急にする可能性が結構高いので、コスプレ配信をたくさんしようかなと思います。ハロウィン大好きなので、ハロウィンラブ。じゃあスクショタイムしようかな、で終わりにしたいと思います。待って、明日大学受験なの？待って、アゲハチョウ頑張ってる、もうパワーめっちゃ送っとく、伝われ、おりゃパワー応援してます、応援してるよ。じゃあスクショタイム、よし、こんな感じで大丈夫かな。じゃあそろそろ終わりにしたいと思います。順位一瞬で、13位、ありがとう、ジュリ、ミスリュー、
ちはなつんありがとう、じゅいこうすけくんありがとう、9位こひまるさんありがとう、8位メリダありがとう、7位デルファイさんありがとう、6位ムラーさんありがとう、5位ケンショありがとう、4位フットさんありがとう、3位まっちゃんありがとう、2位しげっちありがとう、1位リュウリーズちゃんありがとう、ありがとうね。ということでまた、次の部も来てくださる方はよろしくお願いします。ツーショットとかもよろしくお願いします。ありがとうね。またねー。